日頃の感謝の気持ちを込めて、監督、お誕生日おめでとうございます。太一くん、おめでとう。これからも仲良くしてくれると嬉しいな。あんたに出会えてよかった。これからもずっと一緒にいたいから、俺と結婚して。太一が騒ぐから寝られない。責任取ってあんたが添い寝して。誕生日おめでとうございます。監督のおかげで夢に一歩近づくことができました。太一、誕生日おめでとう。モテ談義も大概にな。誕生日おめでとう。普段は言わないけど、監督さんのカレー結構好きだよ。太一おめ、プレゼントはユキが用意してくれてるみたいだよ。我が国では共にバースデー迎えると永遠に結ばれるという言い伝えがあるよ。太一、とっても嬉しそうね。コングラチュレーション。監督のおかげで俺はいろいろ気づくことができたし、仲間も作れた。ありがとな。太一、誕生日おめでとう。早く俺を超えてみろよ。ま、そう簡単にはさせねえけど。誕生日おめでとう。今日は一日カレーでも許してあげる。バカ犬の誕生日、真っ赤なソーイングセットでもあげて、さらにコキ使うか。お誕生日おめでとうございます。大好きです。太一くん、おめでとう。素敵なバースデーになりますように。お誕生日おめでとうございます。とっておきの三角あげちゃう。じゃじゃーん、三角のヨーヨー、太一へのプレゼントだよ。監督ちゃん、ハピバー。今日は何でも言うこと聞いちゃうよ。太一ちゃん、ハピバー。これからもワンワンしてこうぜ。ウェーイ。監督ちゃん、おめ、ここに来て芝居に出会えてよかった。ああ、二度は言わねえよ。大地みたいな犬っころにはやっぱりペットフードがいいんじゃねえなんてな。この劇団で俺は人生で初めて変われた。あんたには感謝しかねえよ。おめでとう。一回しか言わねえからな。大地、こんな俺に怖がんねえで接してくれてありがとう。監督先生、誕生日おめでとうございます。今夜はパーティーすか。年に一度の俺っち生誕祭、一丁派手に行くっすよ。めちゃモテビーム。誕生日おめでとう。カレー味のケーキにしようかと思ったけど、佐京さんに止められたよ。太一と同室なおかげで毎日飽きないで過ごせてる。おめでとう。これからもよろしくな。誕生日おめでとうさん、来年から2歳ずつ年食ったらどうだ。早く俺に追いつけなんてな。キャンキャン吠えるな七尾。そんなに祝ってほしいんだったら日頃の振る舞いから改めろ。
誕生日おめでとうございます。監督と出会えたことに心から感謝です。太一くん、おめでとう。いつも元気をくれてありがとう。誕生日おめでとう。監督が拾ってくれたおかげで俺は今日も芝居ができる。ありがとな、七尾。俺たちはあの場所があったから今ここにいられるんだ。これからもよろしく。誕生日おめでとう。監督のそばは居心地が良くて眠くな。お誕生日おめでとう。ワンワン。君へのバースデーポエムを徹夜で書いたんだ。これは直にすると、文才の乏しそうな太一くんにはシェイクスピア全集をプレゼントしてあげよう。お誕生日おめでとう、監督。今夜は特別サービスしてあげるね。オミが張り切ってケーキを焼いていると思ったら、なるほど、ワンコ君のお誕生日か。